はい、どうも、なおたつです。ということで、今回にプロ野球スピリッツ2019発売ということで、ね、ペナントモード監督プレイでね、やっていきたいと思います。で、使っていくチームはもちろん日本ファイターズですね。で、まあ、この辺で登録選ぶんかな。今怪我してる選手とかもいるんですけど、その辺はちょっと無視して、いるメンバーで戦いたいと思います。ごめんなさい。よし、とりあえず登録はこれでいきましょうか。で、まずはね、開幕戦、オリックスなんですけど、開幕戦だけは開幕オーダーと一緒にしようかなと思ってます。1番浅間選手、サード、2番センター西川選手、3番 DH 近藤選手、4番ファースト中田選手、5番レフトワンボーロン選手で、6番に太田大志選手で、7番に石井和内選手で、8番に鶴岡選手で、9番に長嶋選手で、開幕ピッチャーが上沢投手で、これでいこうと思います。監督プレイやるのも初めてだし、ペナントをやるのも初めてなので、開幕勝てるといいですね。ついにプロ野球ファンの待ちに待ったセラントレースが始まりました。あとね、ちょっと音量とかが今日から始まっています、ね、北海道日本ハムファイターズはバファローズを迎えての開幕戦となります。解説は音量の設定がまだできていないと思うので、ちょっとそこはちょっとこれ動画上げてみて考えようかなと。このね、リアルさに、ちょっといきなり打たれたけど、いきなり出られたけど、ちょっと待って、これ盗塁してくるやろ、これ絶対走ってくるんだ、これ。あ、全然来なかった全然来なかった。 OK、 ワンアウトです。さあ、先制のランナー走ってこんのかな。バッターは中川、そして塁上には福田。まあ、盗塁もありえるんで注意しておきたいですね。いや、まだずっと警戒しとこう。どう動いてくるでしょうか。あ、全然来ないよ、これ。ここはゲッツーを取りたい場面ですよね。あ、やばそう。あ、OKOKOK、 ライト掴んでツーアウト。次やね、バッターボックスには指名打者の吉田。この人が怖すぎる。ボール先行やろ。あ、全然当たらない2球目打ちました。オッケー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 。うまく捌いて一塁送球します。一塁アウト、スリーアウトです。まずはランナー出ましたが、まずはゼロスタート。バファローズ、ね、これ開幕山岡投手なんですよね。相当苦しみましたからね、実際は。これから1回の裏に移ります。で、これちょっとね、浅間選手からしっかり応援歌が入っております。いいっすね。この応援もリアルやし、画像もリアルやし、すべてがリアル。お、いいぞ素晴らしい。いきなりツーベーススタートや。完璧じゃないか。ノーアウトランナー二塁です。すみません、1点狙いに行こう徹底しましょう。チャンステーマは個人的に関西限定のチャンステーマがもう大好きなんで、それにしております。よし、この近藤選手、お、采配結構当たってるぞ。お、入った。うわ、惜しい。フェンス高っ。 OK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 。 早速先制。これいいぞ。あ、栗山さんも木田さんも喜んではりますよ。完璧でしたね、今。いや、まだまだ行きましょう。解説里崎さんだよね、これ。行ったり行ったり。うわ、うまっ。来ました、ワンボロ選手。さあ、この
チャンスでバッターボックスには5番のワンボーロンが入っています。待てよ、これ三振狙ってくれろ。ほら来た、さあピンポイントで引っ張った、いや惜しい。再配当たってもやっぱりずっとハマるわけじゃないから。2回の表追いかけるバファローズの攻撃、打席には5番。いやちょっと待って、これ任せる、任せるあかんのかな。ここモヤ選手なんですけど、今トレードで入ってる選手はもう入れております。現状盗塁、キャッチャー送球して振り込んで、オッケー、見事に盗塁を阻止しました。ナイスボール言うてる。キャッチャー素晴らしい。里崎さんの解説とそういうこと言うんや。このアウトは大きいですね。いやいいっすね、ナイスボール。バッターは7番に入っている大城、任せましょう。2アウトランナーありません。乗ってきたんじゃないこれ。いいよ。一塁アウトで3アウトチェンジです。さあここから買い出しちゃう。買い出せん。いやこれやっぱ任せるちょっときついな。これ絶対バントでしょ。ここで声をかけました。ほらさあ注目しましょう。ここは声かけて、あらしっかり決めるよと。 VS こんなんあんの。インハイでしょ。さあ外してくるのか。 OK、 あ今インコース低めを狙ってたってことなんか今。バッター福田、先ほどの打席はそんなことあるんよ。ワンアウトランナー1塁です。ヒットエンドラン、めっちゃ動いてくるオリックス。うわ1、2塁間を破る。しかもええところ、あ、ランナー進まなかったな。絶対バントしてきそうやけどな。バントしてくるでしょこれ。ほらまた呼んでるよ。また呼んでる。ここはインローで。ここはゴロを出したいですよね。はい、ナイスボール。素晴らしい球。まあここは2アウトになったんで、だいぶやりやすくなったんじゃないでしょうか。ここは三振でしょ。ここで声をかけました。めっちゃ声かけてくる。低めや低め。うわやばい。ストレート、おうまい。うまい。いいプレーを見せました。これでスリーアウト。うますぎる今のは。これはすごい。うわかっこいい。さすがすぎる。これから3回の裏ファイターズの攻撃。さあ中島選手。9番に入っている中島。でいけですね。ファイターズ1点リードで迎える3回の攻撃。あんな VS モードってどうやってやるんや。打ちました。走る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 。サード取った。あ惜しい。微妙なタイミングではありますが1塁アウトです。リクエストしたい。ここは相手のナイスプレーに阻まれてしまいました。これどっかであるんやろね。あ VS でこれか。あんなもう2回3回使ってきた向こう。3回しかなかったけど大丈夫なの。おおすごい。浅間選手がもう大爆発してる。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。えぐいですね。これでマルチヒット。指示しましょう。結局できやろ。ここは敬遠。近藤が入ります。近藤選手と勝負。ここは VS でしょ。ちょ一回やってみよう。ここで声をかけました。さあ注目しましょう。来ました。絶対にありへん映像やけど、こういう感じでコースを選ぶと広っ。この辺や。ここあーちょっと外れた。ちょっと外れた。これめちゃくちゃブックないか。 VS つなげなかったですね。これはもうあえてのミート狙い。ほらちょっと当たった。小宮山さん、長打を防ぐにはあかん。ダメじゃ。一塁送球、一塁アウト、スリーアウト。なかなか、じゃ初回の1点これでかいかもしれんよ。回は4回の表に入っています。追いかけるバファローズ。これ守備位置はバッターは無理なのか。いい位置に入っている吉田。先ほどの打席はサーブ。これは長打狙い来るでしょ。あ、ダメ。ファイターズ1点リードで迎える4回です。抑えてくれ。さあ小宮山さん、怖い。リードを守るべく2球目打ちました。伸びていく、どうだ。え、入れば
え？いやいや、あ、飛ばしすぎ、あなた 150m 近く出てるやん。これ確かなんかホームランポーズあるんじゃないか。やば、あるわ、ほら、あ、ういー。いや、こういうパフォーマンスもいいけど、あんな飛ばす、あんな飛ばしますかね。確かにパワーあるけど。OKOKOK。ソロホームランならまあまあまあいいでしょう。怖いバッター多いな。やはり低め低めということになるでしょうね。2球目打ちました。あのパープロのペナントだと同じ配球続けると下がったりしちゃうんですけどね。それはあんまりなさそうな感じか。これまたフォアボール？いや、めっちゃフォアボール多い。めちゃくちゃフォアボール多い。また？勝負使ってきたもん。オッケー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 。一塁送球。いいじゃん。ちょっと浮かない顔やけど。日本ハムファイターズ4回裏の攻撃になります。バッターボックスは5番ワンボーロン。これワンボーロン選手の応援が聞きたいんやけどね。前奏が長すぎて多分毎回たどり着かへんと思う。多分全然たどり着いてないもん。打ちました。ほら走れ、あー惜しい。際どいタイミングでしたが、えぐい。そして小宮山さん、中盤に差し掛かって同点です。この後の展開、どのようなところがポイントですか。下位打線はしっかり抑えときたい。一球ごと打者の反応をしっかり観察して、どのボール、どのうわ打ちました。これちょっときついな。先頭バッターを出してしまいました。結構打たれますね。ランナー1塁です。ここはうまく流されてしまいました。これはバントか、盗塁来るか。盗塁にしとこう。ほら来た。もうこれはさせるじゃん。させない。させないのね。決められてしまいました。まあそうですね、指示はまったよ。絶対バントじゃない。やばそう。オッケーオッケー。いやー、オッケー。野球進塁だか。そのまま一塁に入ってアウト。最低限ランナーを進めてきましたね。ここは三振狙いで、この次にスクイズ。ここは三振を取りたい。ランナースタート。およっしゃ、ラッキー。これはラッキー。めちゃくちゃラッキーやん。オッケー。3アウトチェンジ。めちゃくちゃラッキー。これ次の回これチャンス来るで。大体こういうああいうプレーの後って大体チャンス来ますからね。最後は空振り三振に倒れています。ここもねきっちり抑えたい。あ、ダメ。やば、打てる気しんくなってきた。打席には9番バッター中島。先ほどの打席はよっしゃ、やっと当たった。やっと当たったけど山岡、まずは先頭バッターを三振に。やばくないこれ。全く打てへんよ。打てる気しいへんからね。浅野選手当たってるからね。今のところ2打数2安打。あー、あかん。惜しいな。山岡投手乗ってきましたね、これ完全に。今日はボールが多く苦しいピッチング。あ、すごい、こんな球種の割合も出るんや。すごいな。ほんまにデータがもうめちゃくちゃ揃ってる。打順よくこの回はクリーンアップから始まります。中川がバッターボックスに入ります。すごいですね、これ。能力のとこ見たら、あの打球の割合とかも出てますからね。ここは抑えときたい。うわ、あ、危ない。これはどうか。危ない手が、危ない手が普通に超大けど。吉田正尚選手を抑えれる気がしなくなってきた。マルチヒット、ワンアウトランナー二塁となりました。厳しいコース。怖いね。ここで代打。さあ、里崎さん。怖。ここは抑えておきたいところですよね。まあそうですね。この代打が成功してしまう。これはコーチ派遣しよう。行ってしまう可能性ありますよ。そうですね。さあ、この回はちょっと抑えておきたい。木田さん。
お願いします。ファースト、オッケーオッケーオッケー、ライナー掴んでアウト、ツーアウトランナー二塁となりました。これな、そして打席にはモヤが入っています。まあファイターズバッテリーとしては、いや頼む、お願い。さあツーアウトながらピンチは続きます。ここをこのまましのぎ切れれば、うわやばいやばい、セカンドランナー帰れば勝ち越し、オープンだ、バックホームする、センター前ヒット、モヤこれが自身本日の初ヒットになります。ちょっと待って、どうしよう、ここは確実に目を積んでいきたいですね。勝負で押さえとく、押さえとく、大城が入っています。コーチ派遣はできない、いやここは使っとこう、も確実に押さえてもらおう。ツースリーや、あー危ない、よかったよかった。いやでも守備で使ってもとは痛いですね、ちょっと、はい、できれば打つ方で使いたかった。6回の裏ファイターズの攻撃、バッターボックスは2番西川、ここ塁出て、塁出て走りたい。ファイターズ同点で迎える6回の攻撃です。落ちろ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 、どうだ、よしよしよし、ラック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 、よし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 、バッターランナーは二塁到達、来ました来ましたよ、ここで出ました、ノーアウトランナー二塁です。さあファイターズ、これはねどうしようかな、まあ、ここミート勝ち越しておけると終盤を優位に進められますからね。なるほど、やや有利か、やや有利ってどうなんやろ、いや進塁打打てないか、取った一塁アウト、ランナーはここちょっと一発 VS 使っておきましょう。そしてバッターボックスには絶対当てる、入ります、いいバッターが続く打順なんで絶対外狙ってくる。ここへ頼む、当たれ、おっしゃ当たった、いやなんで正面か、あミスター、押してもだ、ミスターミスター、丸連打しとったらそのまま始まってもだ、最悪や、どうしようこれ、ちょっと捕まり始めてるからな、まだいける、まだいける、まだいける、まだ78球、うわやば、これはちょっとまずいな、あでも OKOK、 パンダパンダ、めっちゃ打たれるけど、これはバントでしょう、終盤やし、盗塁か、めっちゃ走ってくるんですけど、いやーさせないな、これはちょっと厳しいぞ、三振取ってもらうしかない。この盗塁は痛いです、インサイド打った、頼む頑張れ、あぶねえ、あぶねえ、ナイスプレーナイスプレー。そして打席には福田が入っています。さあこれはちょっとボール先行でいこう、得点圏にはランナーが、うわあったら、ここでバントくんのか、勝ち越されると厳しくなってきますから、バントしました、あーっと上げてしまった、ピッチャーが抑えた、オッケーオッケー、おーやすら、送りバント成功、バッターボックス、うわー宗選手ここで代打、里崎さん重要な場面と、ね、顔が似てる、まあそうですね、すごい似てる、相手ベンチもカードを切ってきているわけですから、ここを抑えるかどうか重要ですよね。いやここは、そうですね、木田さん派遣していこう、しっかり抑えていきたい、すごいスリムな木田さん、さあ注目しましょう、頼ます、よし、よく抑えた、ナイスピッチング、最後は三振で勝ち越しは許しませんでした。すげえ、かっこいいカットハウス、視点取りますよ、太田選手から先ほどの打席は当たった、内野フライに打ち取られています。ファイターズ同点で迎えた、打ちました、伸びていく、どうだ、よし、フェンスを越えた、勝ち越しのホームランです。日本ハムファイターズ、この終盤相手を、マッスルポーズしてこう、マッスルポーズ、バッターは懐かしい、マッスルポーズも追加してほしいな、お願いします、コナミさん、見事な打球でした、完璧、レフトスタンドに8球消えていきました、見事ですよ、よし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 、めちゃめちゃな投手戦になってきた、ちょっと上沢投手は次で交代かな、ちょっと捉え出してるんで、山岡投手はずっと投げてきそうですね、このまま、まだ60、63球で、
ライト方向を流しました。高い打球、ライト線。ああ惜しい。ライトが取りました。2アウトです。打順はなかなか打てない。ここであえて中島選手で長打。三振に倒れています。お、さっきは見送っての三振。一応当たったぞ。はい。ここは思い切って言ってほしい。おい。あそこでいい。走りましょう。これは2アウトランナー1塁、厳しいコースだったんですがうまく打ち返しました。取る取る。さあこの終盤1塁には追加点のランナーです。バッターボックスには浅間。思いっきり警戒されたと。走ってきた。キャッチャー送球よし。ナイスラン。チリ走塁を決めてきました。そうですね、いい走塁でしたね。ここでしょ。 VS クワタルに当たってる浅間選手で、外、外低め、こっちか。ここ。外低め、おい来た。これでワンヒットで。お、よし。大きな。いや。すごい。やば。浅間選手がやばい。完璧なホームラン。うわ。完璧。いや素晴らしいホームラン。これ3点差ついたんでかいな。変化球から。いやこれは大きい。そしてちょっとここは待って、今日はまだ当たりがありません。どうやって交代さすの。オプションか。さあどういうリードになるんでしょうか。いや3点差ついたから行ってもらってもいい。いやダメ、やめとこう、やめとこう、やめとこう。これがプロ入り初ヒット。どうでしょう。ちょっと変なタイミングやけど、セットアッパーから石川直也投手。ファイターズここでピッチャーが変わり、いや本当は初回で交代したかったけどな。さあ里崎さん、ここで変えてきましたね。ちょっとシステムが全く分かってなかった。いや、やばいやばいやばい。止まらなくなってきた。三塁へ送球。止めてくれ止めてくれ。これで三安打猛打賞。ノーアウトランナー二塁一塁。操作が何もないよね。マレーロ。ファイターズ連打でランナーを増やしています。他は積極的でくるやろ。いや、長打か。でも有利。はい。さあここをしのぎ。よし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 。OKOKOK、 まずはなんだろう。さあそしてバッターボックスにはここは逆に打たせて。さあワンアウトになりましたが、まだピッチは出していません。立ってる。ここはこのまま抑え切って勢い。うえ、マジで帰ってくるやん。させさせさせ、アウト。よし、素晴らしい。守備が完璧になってきた。いや思いっきり当てられた。オッケーオッケーオッケー、ナイスピッチ。よく抑えてくれた。これは素晴らしい。ナイスピッチング。ああここで山崎幸也投手。さあマウンドに上がったのは山崎。今シーズン初登板です。山岡投手も球数が全然少なかったからそのまま来ると思ったの。うおナイスバッティング。いいですね、近藤選手。これでマルチヒット。ノーアウトランナー一塁です。もうここはもう点差あるし、一発狙おう。ヒットでランナーを一塁に置いています。打ちました。あ、優しい。福田が抑えています。ワンアウト。バッターは5番ワンボール。ワンボール選手はミートかな。まだ当たりがありません。ワンアウトになっています。盗塁警戒。外してくるのか。あれ、ナスバッティン。これ来日初ヒット？ちょうど大選手積極的でしょ。追加点の欲しい場面、まあ、このまだまだ点取るよ。ダメージが大きいですからぜひ点を取っていきたいですね。お、いやー惜しい。取られてはいるんやけどな。ここは絶対ボール先行や。いや三振か。石井が入っています。あかん。高い打球。まあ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 3点差あるから。やっぱここはね最終回セーブシチュエーションなんで秋吉投手いきましょう。ここはね守備固め。
言っておきます。浅間選手を外野に回して、サードに杉谷選手でいきましょう。よし、守護神お願いします。まず先頭バッター、あ、めっちゃ投げ方似てる、似てるけど、似てるけど打たれてる。三振狙いでしょ。うん、ちょっと当たった。投げで、次次次、早速変わったところに飛んできた。オッケー、ナイスプレー、ラストアウト。さあ勝利まであとワンアウトとなりました。そうですね、まあ、打ちました。いやー怖い、怖い打球。よし、これでスリーアウト、よし、試合終了になりました。勝てた。試合を制したのは日本ハムファイターズです。4対1。いや、開幕戦勝ててよかった。これはちょっとリプレイは飛ばそうかな。いや、なんとか勝てましたね、開幕戦勝利4対1。あ、これ満員や、観客の数も出てる。ということで、初戦勝ったのが日ハムライオンズロッテか。なるほど、3カード全部やってるとね、もう日にちがえらいことになっちゃうんで、1カード1試合、まあ、できればやっていこうかなって思っております。ということで、ご視聴ありがとうございました。もしなんかリクエスト等、この選手出してほしいだったり、この選手見たいっていうのがあれば、コメントでぜひよろしくお願いします。高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ということで、今回はこれで終わりたいと思います。お疲れ様です。